この路線は超重要路線ですが、短い8両編成の電車がたくさん走っています。皆さんこんにちは、コツアズ鉄道チャンネルへようこそ。皆さんは普段利用している路線で利用者が多いにもかかわらず短い編成の列車が走っていると思ったことはありませんか？例を挙げると、関東の JR では横浜線と武蔵野線の8両編成、南武線の6両編成、日光線や宇都宮線の3両編成などが挙げられると思います。関東の私鉄や地下鉄に目を向けてみると、京急線の一部普通電車の4両編成や都営三田線や東急目黒線の多くの列車の6両編成など、かつて走っていたものに目を向ければ都営新宿線の8両編成や東京メトロ丸の内線の中野坂上から方南町間の3両編成なども挙げられると思います。その中で今回は東急東横線で短い8両編成の電車が走っている理由について解説しようと思います。なぜ東急東横線では短い8両編成の電車が今も走っているのでしょうか？この動画をご覧いただくことによってその疑問が解決できるかと思います。それでは本編へどうぞ。東横線の概要。まず東急東横線について簡単に説明します。東急東横線は東京の三大副都心の一つである渋谷と神奈川県最大の都市横浜を結ぶ路線です。途中中目黒や自由が丘、田園調布、武蔵小杉、日吉、菊名などを経由し、路線距離は 24.2km となっています。東横線は東急の中では渋谷から中央林間間を走る田園都市線と肩を並べるほどの基幹路線です。東横線の東は東京の東、横は横浜の横から取った名前ですが、これは東急東横線を開業させた鉄道会社で、東急の前身とも言ってもいい東京横浜電鉄の路線として建設されたのが名前の由来です。東横線は渋谷から武蔵小杉、横浜間で経路は異なるものの、JR 湘南新宿ラインと競合関係にあります。また東横線は横浜駅を介してみなとみらい、元町中華街へと向かう横浜高速鉄道みなとみらい線へ、渋谷駅を介して新宿三丁目、池袋、小竹向原方面へと向かう東京メトロ副都心線へ直通運転を行っています。さらに副都心線の小竹向原駅を介して新桜台、練馬方面へと向かう西武有楽町線を経由し、ひばりが丘、所沢、小手差、飯能方面へと向かう西武池袋線、また同様に副都心線の和光市駅を介して四季、川越、森林公園、小川町方面へと向かう東武東上線とも相互直通運転をしています。これによりみなとみらい線の元町中華街から東横線副都心線を経由して埼玉県内の飯能や森林公園、小川町までを結ぶ長距離列車も存在しており、さらに土曜休日には座席指定列車エストレインが西武秩父線の西武秩父と元町中華街間を結んでいます。そして2023年には日吉駅から分岐する東急新横浜線を介して田園調布から日吉間で同じ区間を走っている目黒線とともに、新横浜駅経由で相鉄線石屋、二俣川、海老名、湘南台方面との直通運転も予定されています。東横線の1列車の編成数。
ところで、そんな東横線の1列車あたりの車両数はいくつなのでしょうか。東横線では10両編成と8両編成の2種類が走っています。特急と通勤特急エストレインは全列車が10両編成である一方、各駅停車は全列車が8両編成です。その他に急行もありますが、急行は朝ラッシュの時間帯を中心に10両編成で運行されていますが、日中時間帯を中心に8両編成の列車も多いです。ところでなぜ東横線では長い10両編成と短い8両編成の2種類が走っているのでしょうか。なぜ東横線で8両編成が走っている？東横線で10両編成の列車だけでなく8両編成の列車が走っている理由ですが、東横線の歴史や一部駅ホームの構造が関係しています。もともとの東横線ですが、2013年に東京メトロ副都心線との相互直通運転を開始する前まで、特急や急行を含め全ての列車が8両編成で運用されていました。東横線の電車の長さは1970年代まで5両編成や6両編成が中心で、日比谷線直通列車のみ1971年5月末から8両編成で運転されていました。しかしその後、徐々に日比谷線直通列車以外の電車の長さも伸ばされ、7両編成か8両編成の2種類となった後、1987年までに全列車が8両編成となっています。その後、副都心線と直通運転を開始するまで東横線は全列車8両編成となっていました。2013年3月16日以降、東急では東京メトロ副都心線との直通運転開始にあたり、特急、通勤特急、一部の急行列車を10両編成にすることとなりました。なぜ一部の列車が10両編成になったのかについてですが、直通先の東武や西武からは10両編成の車両しか乗り入れてこないことや、東横線の輸送力に余裕を持たせることで、日吉駅で接続する横浜市営地下鉄グリーンラインと合わせて、当時激しい混雑を連日記録していた田園都市線のバイパス路線として機能させるためなどが考えられます。しかしこの時、東横線のすべての電車が10両編成化されるかと思いきや、8両編成の電車も引き続き各駅停車や一部の急行で走り続けることとなりました。なぜ8両編成の電車も引き続き東横線で走り続けることになったのでしょうか。それには東急東横線の需要とこの路線が抱えている事情が関係しています。東急東横線は最速達種別の特急、通勤特急が最も混雑する種別となっています。新型コロナウイルス感染症の感染拡大に伴うパンデミックが流行する前、朝のラッシュ時間帯の東横線は、渋谷方面へと向かう通勤特急は日吉から渋谷間で 150% を超える混雑率で、急行も多摩川から渋谷間で 150% を超える混雑率となっていました。一方で各駅停車の場合、渋谷駅に近い地域である自由が丘から渋谷間では激しい混雑率となっていますが、それ以外の区間では比較的空いている状態です。これは各駅停車の列車の場合、菊名や自由が丘で特急や急行などといった速達種別への緩急接続、元住吉と
祐天寺でこれらの速達列車の通過待ちを行うため、各駅停車は遅くなってしまい、急いで中目黒、渋谷、新宿方面へと行きたい人はこれらの速達列車へと流れてしまいます。また夜間の横浜方面行きも同様の混雑となっており、通勤特急と急行が 100% から 150% の混雑率となっている一方、各駅停車は新丸子から先の区間で 50% から 80% の混雑率となっていて、速達種別の列車より比較的空いています。そして休日も特急や空港が激しく混雑しています。これは東横線の沿線の渋谷や自由が丘、横浜への移動だけではありません。直通運転先のみなとみらい線に横浜の有名観光地やレジャー施設などを多く抱えていることも混雑を激しくしている理由と考えられるからです。みなとみらい線沿線にはみなとみらい21やパシフィコ横浜、ピアアリーナ MM などの最寄り駅であるみなとみらいや、横浜を代表する観光地の一つである赤レンガ倉庫の最寄り駅である馬車道、横浜 DeNA ベイスターズの本拠地である横浜スタジアムの最寄り駅日本大通り、中華街や山下公園などの最寄り駅である元町中華街など、観光地やレジャー施設などの最寄り駅が多数あります。そのため渋谷方面からこれらの施設へのアクセス手段として東横線とみなとみらい線を利用する人が多いのではないかと考えられます。しかしこれらは単なる後付けの理由に過ぎないかもしれません。東横線は特急や急行といった速達列車の需要が高く、各駅停車は比較的空いていることもあってか、各駅停車を10両編成にする必要がないと思われますが、東横線の全列車が10両編成になればダイヤ乱れが発生した際の車両のやりくりなどがかなりしやすくなるはずです。実際これを主な理由としてか、小田急線は従来6両編成や8両編成で運転されていた新宿駅を始発終着とする各駅停車の10両編成化を進めています。東横線の全列車を10両編成にすることができず、8両編成が今も走り続けている理由に関しては他の重大な理由があります。全列車を10両編成にすることができない最大の理由ですが、それは8両編成の電車しか停車することができない駅の存在です。東横線で特急、急行などの速達列車が停車する駅は当然10両編成分に対応しています。しかし東急東横線、みなとみらい線の各駅停車のみが停車する駅に関しては8両編成分しかホームの長さを確保していません。その中には急遽設置されたがゆえにカーブとカーブの間に設置され、しかも地下トンネル内の駅であるがゆえに物理的に10両編成分の安全が確保できる広さのホームを確保できない、みなとみらい線の新高島駅をはじめ、直上に道路が走っている崖があることや踏切がホームの先端付近にあることなどで、物理的に10両編成分の安全が確保できる広さのホームを確保できない博楽駅など、物理的な問題によって10両編成分の長さにホームを伸ばせない駅もいくつか存在します。東京メトロ副都心線の車両に10両編成だけでなく8両編成が開業当初から存在していたのも、東横線にこれらの8両編成しか対応できない駅があったことが理由です。2008年の東京メトロ副都心線開業時から
福都新線で8両編成の列車が運転されていた理由についても、東横線一部駅のホーム長さという問題が絡んでいます。また各駅停車のみが停車する駅でも万が一のトラブルに対応するため、10両編成の電車が止まれるスペースを確保しています。しかし延長部は簡易的な構造となっている場合が多く、幅も狭いことが多いため、非常時に何とか降りられる程度のものです。いかがだったでしょうか。今回の動画をご覧いただいたことによって、東横線は東急が運営している超重要路線の一つで、渋谷と横浜を結んでいること、東横線は特急と通勤特急が全列車10両編成で運行されているが、一部の急行と全ての各駅停車は8両編成で運転されること、2013年3月の副都心線直通開始まで全ての列車が8両編成だったこと、東横線で10両編成が走り始めた理由について、8両編成の電車が走っている理由は乗客数の問題や各駅停車のみ停車する駅の構造的な問題が主な理由として考えられること、各駅停車のみが停車する駅でも10両編成が止まれるようになってはいるが、非常時に降りられるスペースしか確保されていないことなどについて知ることができたかと思います。この動画が参考になったと思った方は、ぜひ評価ボタン、コメントをお願いします。また、チャンネル登録についてもぜひお願いします。それでは、ご視聴ありがとうございました。